詩編第101編ダビデの歌。私は慈しみと公義について歌います。主よ、私はあなたに向かって歌います。私は全く道に心を止めます。あなたはいつ私に来られるでしょうか。私は直き心を持って我が家の内を歩みます。私は目の前に卑しいことを起きません。私は背く者の行いを憎みます。それは私につきまといません。僻んだ心は私を離れるでしょう。私は悪いことを知りません。密かにその隣人をそしる者を私は滅ぼします。高ぶる目と傲慢な心の人を耐え忍ぶことはできません。私は国のうちの忠心な者に好意を寄せ、私と共に住まわせます。全く道を歩む者は私に仕えるでしょう。欺くことをする者は我が家のうちに住むことができません。偽りを言う者は我が目の前に立つことができません。私は朝ごとに国の悪しき者をことごとく滅ぼし、不義を行う者をことごとく主の都から立ち除きます。